いいよね。別れた彼女のこと絶対許すんだよ、イケメン。風邪大丈夫？なんか酔っちゃったかな。酔っちゃった。何に？さ酔っちゃった。誘われてますよこれ。あれなんか今日は帰りたくないなって。あ、ケンチさん、燃えたなこれ。燃えたな。酔っちゃったかもしれない。ケンちゃん。ケンちゃん。大丈夫かなやきゅん。うち屋上なんだけど。キュン。違う違う違う。やめてやめてやめて。人の大事な後輩の前でやめて。大丈夫？屋上なんだけど。間に合ってない。間に合って今間に合ってるんだ。ね、ケンキさん。